今日は4位から6位を発表します。皆さんこんにちは。歌舞伎 YouTuber の電脳和風です。今日は6月の歌舞伎座にやってきました。台風が通ってて大雨です。でも皆さんにお届けしたくて、初日やってきました。今月は新作もあれば南北の投資表現もあります。楽しみですね。それでは6月歌舞伎座大歌舞伎に行ってみましょう。レッツゴー。これから私のランキングを発表します。私のランキングですけども、3つの観点からつけてます。1つは私のドーパミンが上がるか、ワクワクするかドキドキするか感動するか。そして2つ目、私がもう一度見たいか、一幕見席や定額制でもう一度見たいか。そして3つ目は歌舞伎を初めて見る方、歌舞伎初心者の方にお勧めしたいかどうかという観点でランキングをつけています。そこのところご了解ください。そしてぜひ皆さん私の参考にして一幕見席で生の歌舞伎を見てください。そしてぜひあなたの感想を書いてほしいです。歌舞伎愛という歌舞伎のポータル作ってますんで、お気軽に3行でも5行でもいい、あなたがどれが良かったかというところを書いてください。それでは今日は4位から6位を発表します。あくまでも私の個人の感想です。まず第6位。第6位は子連れ狼です。今子連れ狼が終わりました。大五郎は最後まで一緒だぞという、獅童さん演じる狼一頭の言葉で終わりました。大五郎は夏樹くんがやっています。完全に小池和夫さんの原作で昭和48年1973年から76年まで、テレビドラマでやっていたよろずや金之助さんの子連れ狼へのオマージュというか、その舞台でした。親戚でもある獅童さん、顔を少し大きくして在師の金之助さんに似ています。見どころは大きく3つあるんですけども、この縦の場、獅童さん大奮闘です。大きい流れは勘九郎さん演じる杉戸監物に、親や夫を殺されたお浜志の輔さんの敵をこの狼一頭が討つと。お浜に500両で依頼されて狼一頭が討つ。そしてこの狼一頭も実は監物に恨みを持つ。そして最後の決闘のこの柳生家にも恨みを持つということで、そういう2つの敵討ちが重なった物語です。とはいえ本当にシンプルで、あと音楽も全部、現代の、録音の音楽なんで、テレビのドラマを見るような気軽な気持ちで、ぜひ、見てください。大衆演劇の、歌舞伎座を使った豪華版というところでしょうか。大衆演劇ではよくあるこの盾、そしてそこで切られて、血が口から吹き出して、倒れる、口の中に血のりを含ませて、倒れる、そんな結構派手なシーンもありました。そして歌舞伎座ならではなのは本水を使った柳生軍兵衛の松屋さん対狼一頭獅童さんのダイナミックな戦いもありました。お浜を演じる七之助さんがこの恨みの敵討ちのために500両稼ぐ、そのために身を崩して身を売りながら500両貯める、その
儚い、でも自分の親や旦那の敵を討ちたいというその一途な女の役、これがすごく志の輔さん熱演でした。その儚さが本当に志の輔さんよく出てました。そしてその志の輔さんを嫉妬のためにぐさりと刺す米吉さん、これは杉戸監物の愛人でもあります。米吉さん対志の輔さん、そこも見どころです。でも志の輔さん、取りつかれたような一途な女をよく演じてました。あと数々あるその大立ち回りの中でもすごいなと思ったのは第3話で振り杖劇で、振り杖という槍の先に鎌のような鎖鎌がついたこの道具、これ清志郎さんが操ってます。いやー、初めて見ました。すごい危険な飛び道具だと思いますけども、この立ち回りよくご覧ください。そして今度第4話では身分上で剣持とその一派とのお戦いになります。総勢50人対尾上一刀という次々に周りの部隊を使っての戦い、いやー迫力がありました。一つ間違うと怪我をしそうな迫力です。そして柳生との戦い、これ本水です。今まで話を聞いた中ではやはり本水を使うんで、これを周り部隊の上でやると周り部隊のこの複雑な気候に水がかからないか、劇場の方はドキドキしながら実は準備したり本番を見るそうです。きちんと今回もプールが水槽が作ってありました。そして、しっかりと周り部隊に水がかからないよう養生もされてました。その中での松屋さんと獅童さんの大立ち回りでした。隣に座っていた方、昔見たやっぱりドラマを思い出したと、音楽もそうです。それをディストーションのかかったエレキギターの音だったり、または縦の時には工事現場の釘打ちのようなコーンコーンという音で舞台を盛り立ててきます。ここら辺は、今までの舞台とは少し違って井上正則さんというこの映像出身の方の演出の効果でしょうか。ということで、この不安を煽る、そして、暗い舞台ですけども、獅童さん親子とこの大立ち回り、ダイナミックさを楽しんでください。なおこの子連れ狼、実はずっとアメリカが版権を持っていて、ローンウルフという映画がヒットしたこともあります。その版権を、これは松竹がアメリカの版権をうまく今回調整できたんでしょうという貴重な子連れ狼であるという面もあります。ということで、新子連れ狼のレポートでした。今日の子連れ狼、全くの新作です。実は新作の歌舞伎に関して6月の18日木曜日に世田谷文学館で新内高太夫師匠の新作歌舞伎の音楽の作られ方という講演会をします。例えばということで、高太夫師匠の作られたマハバラタやファイナルファンタジー歌舞伎を元にして新作歌舞伎の音楽の作られ方を話していただきます。どんな風に一体新しい歌舞伎が作られているか、その話とっくり聞きたい方、ぜひ6月18日世田谷文学館にお越しください。第5位は戻りかご色に相方です。今戻りかご色に相方が終わりました。いや、梅志くんがこの色気すごいぞ、びっくりしました。
多分、梅石君、11歳ぐらいじゃないかなと思うんですけども、時蔵さんの息子さんです。いやー、カムロで可愛い女の子の役やってるんですけども、いやー、その男を誘うようなちょっとぽったりとした方、この小悪的な目つき、そしてこの着物の着方、結構この襟の後ろをかなり上げてました。これは色っぽい。ちょっと昔ですけども、太一喜和子さんに似てるような、そういう雰囲気、もう大人の雰囲気を出してました。驚きました。踊りで、ストーリーは豊臣秀吉対石川五右衛門という話です。しかも、秀吉と五右衛門が最初お互い知らず2人で、籠を担いできた、その中に梅石さんのカムロが乗ってる。で、豊臣秀吉の方を万寿さんがやってる。そして石川五右衛門を万寿さんの次男の万太郎さんがやってる。そしてカムロを万寿さんから見ると孫の梅石さんがやってるという、ファミリーです。そのファミリーでも万寿さんは江戸、そして石川五右衛門の万太郎さんは大阪、そしてカムロの梅石さんは京都と島原というふうに、それぞれの土地の地合いを出しているというところも見どころです。その違い、ぜひ演じ分け方を見てください。舞台がパーッと開くと本当に桜が満開です。そして音楽はこれ常磐津です。常磐津なんで、自然でありますけども、高音の艶やかな歌、それをお楽しみください。本当にそのカムロの梅石さんが、例えば、おじいちゃんの万寿さんに向かってこのキセルを渡そうとして渡さなかったり、またはお客さんを寝かしつけるようにあやしたりという、その妙義見てください。お父さんの時蔵さん譲りだと思うんですけど、この体のくねくねくねっていうところと、この指の柔らかさ、指の回し方も、ぜひご覧ください。色気があります。そしてその梅石さんを見る万寿さん、本当に優しい顔をしてます。にっこりと満足そうな、このおじいちゃんの笑顔も見てください。ということで、戻りかご色に相方でした。そして第4位は花が舞う小川のにぎわいです。にわか獅子です。今、花が舞う小川のにぎわい、にわか獅子が終わりました。いやー、小川家17人勢ぞろいということで、歌舞伎を、見てる方々にはあの方も出てるということで、とても楽しい演目だったと思います。昔の吉原の三大年中行事の一つ、夜桜、あと玉菊灯籠、そしてこのにわかということを再現している演目です。吉原中野町にみんなが揃いました。小川家プラス松緑さん、そして松緑さんの息子の辰之助さんが、出てきました。いやー、結構辰之助さん顔が小さくて、この芸者綺麗ですね。びっくりしました。そして次々
に、踊ります。コロクさん、そして米吉さん、米吉さんなんか結婚してアンニュイな美しさ、落ち着いた美しさが出てきたような感じがします。なんかそういう大人の米吉さんでした。そして、獅童さんと春樹くん、夏樹くんとうとう踊るんですけども、いやすごいなと私が思ったのは、まんじゅさんの素敵な芸者でした。まんじゅさん71歳ですけども、とてもこの色気があります。いや女の魅力というのがあります。実は先々月にシネマ歌舞伎で曽根崎真珠が上演されてました。シネマ歌舞伎の曽根崎真珠、坂田藤十郎さんがお初やってます。この曽根崎真珠、正直言ってあまり期待しないで見たんですけど、いや私の人生の三大恋愛映画、素敵な映画にランクインしました。それほど藤十郎さん、70歳を超えて80歳近くまで、お初やってましたけども、素敵でした。この芸者の色気、肌の艶もいい。そして動きも逆に少しゆったりとしなやかになっている、そんな柔らかみのある女性の素敵さがまんじゅさん出てました。まんじゅさんの年を超えた素敵な落ち着いた女ぶりでした。あと、子供たちが、6人出てきます。多分秀之助さん、夏樹くん、春樹くん、小川かなえさん、あとは種太郎くんでしょうか。この6名、かわいい。獅子の踊りの周りで、扇子を2枚持って、蝶の振りをする、それを6人でする、なかなか良いアイディアだと思いましたということで、家禄さんが小川家の最年長ですけども、なかなか見てて、楽しい華やかな花が舞う小川のにぎわい、にわか獅子でした。ということで6月大歌舞伎よろずやのメンバーが多かったですけども、すごい見応えのある月でした。皆さんの感想をぜひ歌舞伎愛に書いてください。そして毎週 LINE 公式で新鮮な情報をお届けしてますんで、ぜひご登録ください。ということで今日は6月歌舞伎座、台風が上がりました。いやでも本当台風の中のような大水もあった6月の歌舞伎でした。それではまた歌舞伎を楽しみましょう。歌舞伎 YouTuber の電脳ワウでした。それではまた。